姿勢が良くなりたい方はぜひやってください。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、バランスボールを使ってですね、プランクとかよりも断然体幹が鍛えられるニータックというエクササイズをね、紹介します。このエクササイズですが、大体ですね、10回毎日行うだけで、プランクがね、10秒20秒とかやるよりも断然効きますんで、バランスボールある方はね、ぜひ活用してやってもらえたらと思います。では説明します。はい、ではニータックの説明をしていきます。まずボールの上に両足を乗せます。すねをボールの真上に合わせてしっかり体を安定させてください。ここから太ももをお腹につけるイメージでしっかり引き寄せます。足を伸ばした際に腰が反れないように気をつけてください。膝を曲げたら腰をしっかり丸めて、伸ばしたら体幹部を安定させてください。引き寄せるときはつま先がですね、ボールの真上に来るぐらいまで引き寄せてください。楽な方は片足残して反対の足だけでボールを戻します。両足でしっかりボールを引き寄せて、片足のけて反対の足だけで伸ばしてみてください。これは結構きついんでですね、体幹部がしっかりできてない方はまずは両足だけでやってください。慣れてる方は片足のけて反対だけで戻してください。ゆっくりこれをですね、片足10回ずつ行うとしっかり効きます。はい、お疲れ様でした。バランスボールを使って体をまっすぐ安定さす、腰を丸めてお腹を締めるということで、体幹部、腹筋、大腰筋のストレッチ一度でできますんで、普通のね、プランクだけとか腹筋だけとかね、そういったメニューをやるよりもですね、すごく効率のいいメニューです。バランスの悪い状態でゆっくり動きますんで、とてもね、体幹部がしっかりね、安定できてきます。バランスボールを使ったメニューで慣れてくると、床ではですね、こんな簡単なのかなっていうぐらい楽に感じてきますんで、そうなってくるとですね、まあ、体幹しっかりね、鍛えられてる証拠ですんで、まあ、レベルをね、アップさせようって方は床でするよりもバランスボールを使って難しい状態でやってもらえたらと思います。ということで、今回はバランスボールを使った体幹にしっかり効くニータックというエクササイズでした。頑張った方や勉強になった方はグッドボタンやコメントよろしくお願いします。また明日もご視聴よろしくお願いします。